ゲスト前ミンデンのデンピンでございます。マシこの音、鳴ると同時に、みんな電力プレゼンツ電気大ビンゴのお時間です。はい、みんな電力さんご提供のコーナーです。みんな電力さんは自分の考えで電気を選ぶ時代ですよと。で、毎月自分がどれぐらい電気を使ってるのかを気にかけてほしいです。で、検診票を必ずチェックしてください。まあ、こういうモットーというかね、願いがありますんで。はい、我々が考えたコーナーは仕組み簡単です。皆さんのお家に毎月届きます検診票、それがそのままビンゴカードになります。毎週3桁の当選番号を番組のどっかで発表します。で、お手持ちの検診票に記載されている電気料金の下3桁がこれと一致した人の中から抽選で1名様に、毎月の電気代として1万円をプレゼントいたします。はい、まだ前回です。先週の当選番号525525525、一致した方が全部で6名様。お、ちょっと少なめ。ねえ。その中からもう6分の1だからね。わあ。東京都東村山市にお住まいの青柳達也さん当選です。おめでとうございます。おめでとうございます。早速1万円をお送りいたします。はい、さあ続いて今週の当選番号の発表です。検診票は2019年2月分から有効です。ただし個人宅のものに限ります。今日も安田の手元に赤青緑の3つの10面体ダイスが入ったカップを用意しています。はい、私の合図でこれをカラカラのポンしていただいて、出た目を赤青緑の順番で読み上げて当選番号を決めます。それではもう42回です。第42回、はい。みんな電力プレゼンツ電気代ビンゴ当選番号の決定案の発表です。安田さん、ダイスをお振りなさい。はい。あ、オープン。ブッ。赤。一。青。二。そして緑。七。当選番号は127でございやすと。はい、さあここから大事ですよ。当たったって喜んだところで、この勢いで、検診票のコピーもしくはウェブ明細の人は検診票を、検診結果をプリントアウトしたものと住所、氏名、年齢、電話番号を書いた紙を郵送してください。今回締め切りは1月の19日日曜日までに番組サイドに届いた分まで有効となります。で、当選された方、検診票に書いてある住所と氏名のもとに現金書き留めをお送りいたします。あと、ランダムですが念のためスタッフが原本確認することもありますんで、よろしくお願いしたい。はい、それでは、安田から宛先お願いします。はい、宛先は郵便番号 107-8066 TBS ラジオ伊集院光とラジオと電気代ビンゴの係までです。検診票には個人情報も記載されていますので、必ず封筒に入れて送ってください。そして外れてしまった検診票も翌月に繰り越して使えますので、そのまま大事に取っておいてください。はい、皆さんからのご応募お待ちしております。以上、みんな電力プレゼンツ電気代ビンゴでした。 TBS ラジオ伊集院光とラジオと続き合いと、おはようございます。今日は人生2回目のラジオなので、とにかく楽しみたいなと思います。よろしくお願いします。なんか思ってた感じと違う。TBS ラジオ伊集院光とラジオと、改めましてこんにちは、伊集院光です。マッシャイアシスタント安田美香です。今日のゲストは女子プロゴルファーの鈴木愛選手です。はい、2度目の賞金女王ね、すごいですね。ね、で、まあ、最終戦までもつれ込んで。去年。ね、うん、で、渋野選手フィーバーの中だったから、はい、本人は、なんか変な感じだったんじゃないかしら。うん、とにかく、世の中が、渋子渋子なっててね、ええ。で、そんな中でも、なんつうのかな、きちんと、逃げ切りましたっていう。ねえ、うん、ね、ちょっとこれ読もうかな。ラジオネーム、曇り時々トントンミーさん。はい、ありがとうございます。あまりゴルフに興味がなかった私ですが、賞金女王決定のプレッシャーの中、渋子フィーバーの過剰なところをしっかり勝った鈴木さんにすごく燃えました。うん、かっこよすぎて涙が出ちゃいました。なんと言っていいのかわからないですが、鈴木さんのショットを見て、孤高の天才を見てしまいました。ほんとうっとりですっていう。まあでもすごくわかる気がする。何かその、うん、ゴルフがすごくお好きな方の中に訴えるものも当然あると思うんだけど、はい、俺らみたいなド素人にもなんかすごい人だなっていうのは思ったら、とシンプルにどういう気持ちなんだろう、はい、このパットが入ると1000万ですみたいなことがいっぱいあるわけでしょ。はいはいはい、それの連続ですもんね。そうでしょ、うん、例えば今日1日1回も噛まなかったら1000万ですって言われたら、ね、おはようございますちょっと
二文字目でも。二文字目でも多分アウトになると思います。さあ、いろんなお話聞きたいです。鈴木愛選手、この後すぐ登場です。伊集院光とラジオとゲストと、この時間は、金福明太パーク、他各社の提供でお送りします。伊集院光とラジオとゲストと、ここからはゲストをお迎えし、ご本人にまつわる〇〇とについてお話を伺います。本日のゲスト、鈴木愛選手は、1994年生まれ、徳島県出身の現在25歳。小学5年からゴルフを始め、アマチュアの大会で頭角を現すと、2013年、プロテストに合格。翌2014年に、早くもツアー初勝利を挙げ、日本女子プロゴルフ協会新人賞と、日本プロスポーツ大賞新人賞を受賞。2017年には、初の賞金女王に輝きました。そして去年、ツアー年間7勝を挙げ、2度目の賞金女王を獲得。今年は、東京オリンピックへの出場と活躍にも期待がかかる、女子プロゴルファー、鈴木愛選手が本日のゲストです。ということでスタジオには鈴木愛選手です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いいたします。こんな感じですか。はい。あんな飛ばすのにこんな感じです。はい。ほんまかしますね。ねえ。ゴルフ僕らのイメージ、朝のスポーツのイメージなんですけど。はい。はい、この時間はいつもはいつもは何もない時はお昼まで寝てます。じゃあ、正しいテンションだと思います。ね、僕らゴルフど素人だから知らないこといっぱいあって、トンチンカンなこと聞くと思うんですけどね。はい、ちょっと勘弁してくださいね。はい、教えてくださいね。まあ、去年の話が一番わかりやすいんですけど、はい、今も言ってたように、まあ、渋子フィーバーだったじゃないですか。はい。あの中の、あの感じは変な感じなんですか、やっぱり。そうですね。自分がプロになってから初めてあんなにフィーバーしてたので、やっぱり女子ゴルフ界がめちゃくちゃ盛り上がったので、こう、やっぱりツアーとしてはかなり盛り上がったので、楽しかったですけど、苦しい部分も大きかったですかね。ね。で、しかもなんか、その、猛追される中ね、はい。で、ちょっと世間の方は、これはすごい、逆転すんじゃねえかみたいなことを、まあ、ワンワン言うでしょ、はい。そこでちゃんと守りきるっていうのって、はい、まあ、半端ないと思うんですけど。はい。でもね、やっぱりメンタルはちょっと。いや、そうでしょうよ。かけそうになりましたけど。そうでしょう。はい。こっちが今現在勝ってんだよってところに、そうです、ね。いつたらたらしてんじゃねえ、食うんだろうみたいな、そこじゃねえだろ、私の今どこだろうみたいな。なりそうですからね。プレッシャーには自分は強い人だと思いますか、はい、弱い人だと思いますか。もう強くなりましたね。前回の1回目の賞金女王の時よりはやっぱり強くなったと思うので、はい、その経験を生かして、はい、さらに強くなったかなと思います。え、1回目と今回2回目の差は何なんですか。やっぱりその追いかける勢いっていうのが今回はかなりあったので、うん、特にその私が1位だったんですけど、こう2位3位の選手とあまり賞金額が変わらなかったので、うん、優勝されたらもう逆転されちゃうっていう形だったので、ここ数年の中では多分一番面白い賞金女王争いだったので、うん、こう誰に負けるかわからないっていうのがあったので、前回はその1対1の対決だったんですけど、今回は2人いたのでさらにプレッシャーがかかりました。そうか、はい、だってそれこそ俺らはなんかその渋子バーサスって思ってたけど、鈴木愛と思ってたけど、はい、じゃあ例えば二人が何か乱調でこけた時には、はい、また何かあるかわからないっていうことですもんね。さあ、そんなところから、そもそもから聞きたいんですけど、はい、何歳からゴルフは。11歳です。11歳は早いの、今。遅いの。いや、結構遅いです。あ、そうなんですか。はい。あ、そうですか。皆さん4歳とか5歳とかが多いです。すごいっすよね。はい。再教育なんですね。そうです。11歳で始めた時のきっかけなんですか。私はバレーボールやってたんですけど、ゴルフに転向しようと思ったのは、妹が、宮里愛さんのゴルフを見て、やりたいって言い始めて、うん、一緒にやり始めました。普通逆のパターン多いですよね。はい、お姉ちゃんがやってんのを見て、はい、妹がやんなら私もっていう感じだった。いやー、最初は、面白そうだなと思って行ったんですけど、うちの父が、愛も一緒にやればって言われて、やりたくなかったんですけど。やっといてよかったね。今はちょっと便乗してよかったなーって思うんですけど。妹がやったいなら妹だけ行きゃいいんじゃんと思ってたのに。はい、思ってましたけど、でもうちの父がレッスン、コーチのところに連れてってくれて、二人がプロになりたいからって、その時に言っちゃったもんなので、やめると言い切れなくて。お姉ちゃんとしては、話変わってますけどっていう感じなの、その時は。そう、ついていくだけっていう話だったのにと思って、そう聞いてないよと思って。お父さん
そうです。そうなんだ。それでやらなきゃいけなくなりました。どこぐらいから楽しくなってきた、それは。でも結構後です。中学校3年生ぐらいですかね。ほんとやめなくてよかったね。5年ぐらいは本当に嫌で仕方なかったです。私はやりたいって言ってないのに。はい、お父さんが。しかもお父さん勝手にプロ志望コースにしちゃってるし。そうなんですよ。お父さんのもう思惑通りにね、分かっちゃいました。なんですね。どこからあれ楽しいとか、あ、私はもしかしたら才能があるのかしらとか思い始めるの。いやーでも全然最初の数年は優勝できなくて、その中学校3年生の時に四国の大会で結構優勝することができて、それから楽しくなって、うん、妹の方が最初才能があったんですよ、うん、でお父さんは妹の方が才能あるからって言ってて、それが悔しかったんで、すごい練習して、抜いてやって、で、ガツンと言ってやりました。いや、だけど、それすごいね。普通ね、そのきっかけで始めて、しかももう11歳だから、自我がもういっぱいいっぱいある時にね、はい、妹が好きで始めて、妹の方が才能あって、それをさ、うん、ひいきしてるつもりはなくても、親はチヤホヤするじゃん、うまいんだから。そしたらさ、ぐれてやめるって、しなかったのはすごいね。本当の負けず嫌いだね。めっちゃ負けず嫌いです。で、どこからそのまま自分も好きになり、はい、自分も勝てる、勝ちたいになっていくじゃないですか。うん、はい。何歳ぐらいからですか？上を目指して。中学校その3年生の時に全国の試合に何試合か出れて、うん、で、その辺からやっぱ楽しくなって、いろんな友達も増えて、それからやっぱちょっとゴルフを目指してみようかなって、プロを目指してみようかなって思いました。え、ちなみに妹さんは、はい、妹はプロテスト受けてたんですけど、うん、なかなか受からなくて、うん、今年最後受けて受かんなかったんで、やりました。そうなの？はい。でも、その妹もさ、はい、お姉ちゃんがこれだけなったっていうことのきっかけになってるわけだから、はい、それは良かったと思うよ、俺は。うん、さ、悔しいは悔しいだろうけどさ、ね、はい、プロになってから、はい、壁は？壁は、でも妹は感じてたと思います。お、妹はって？うん。妹は、はい、まあ、プロになるのには壁あるなって思って。そうですね。一方、鈴木選手自身は、自分の中で壁を感じた時期。でも最初のやっぱその、プロになりたいと思うまでが壁だったのと、うん、プロになる、なりたいと思ってからの、その練習量があんまり多くなかったので、うん、慣れる気はしてなかったので、その2回感じました。はい、あ、そうなんだ。あれなんか、鈴木さんってすごい練習の人。そうだ、噂では聞いたけど、すげえ練習の人って聞いたけど。え？プロになってから。それまではあんま練習しない人だった。すっごい嫌いで。うん、すっごい嫌いで。うん。今もあんま好きじゃないんですけど。はい。そんなに胸を張って言うことではないと思いますけど。いや、でも、そうなんだ。そうです。昔はほんと100球ぐらいしか打ってなくて。はい、はい。すっごい練習嫌いだったので、はい、好き。その中学校3年生までは。はい、なので、100球ぐらい打つのも、アプローチとパターンの練習ばっかりして、はいはい、ショットやると、体疲れちゃうんで、はい、80球ぐらいアプローチで練習して、20ぐらいしかやらなかった。いろんな聞くことあるけど、同年代で、普通に練習する人はどれぐらいやるもんなの？周りで見てて、あの人よく練習するなっていう人は。でも多分いっぱい練習する人いると思うんですけど、すっごい練習する人は多分1日1000球。あ、10分の1。ね、10分の1ぐらいで、はい、よしっていう。そうね。もう帰ろうって。すっげえ。でも、それでもプロになっちゃう凄さもすごいけどね。そうですね。でもプロになりたいと思ってから、そのプロテスト受ける前後から結構練習しだしたので、それまでは、うん、100球とか、もう疲れたら50とかで書いてたんですけど、今はちゃんと練習するようになったので。で、今、まさに我々がね、はい、あの、鈴木選手って言えばすごい練習する人だよってなってるわけじゃない、はいはい、そのギアが入るきっかけみたいなのはあるの？その、ピンってあの、クラブメーカーの担当の方がいるんですけど、はいはい、その人にすごくお世話になってて、はい、一緒に合宿についていった時に、はい、あの、愛ちゃん練習しなさすぎて、って怒られちゃって、練習しなさいって言われて、確かにしてないなと思って。ごめんなさい、それまでは怒られなかったの？怒られなかった。でもそうなんで、それでプロテスト勝っちゃうんだからさ、怒られなかった、初めて面と向かって言ってくれる人に会ったんだ。そうです。はい。そこに契約して、その年にあの合宿に連れてってもらって、うん、その時に、あの、自分に甘いよって怒られちゃって、うん、次の日からじゃあちょっと練習しようかなと思って。はい、はあ。今思えばどう？自分の、その10代の自分、はい、練習しない自分見てたら、はい、鈴木愛コーチは、今の大人のコーチは、なんて言うの？やってただけ偉いなーって。100でもやったねっていう、100でもやらないよりは、甘いな相当甘いね。前向き、うん、うん。思います。あと聞いたのは、はい、
知いないの、はい、そうです、もう何年もいない、3年ぐらいいないですね。はい、それなんか僕のイメージはみんなコーチがいてみたいなイメージなんですけど、はいはい、珍しいですよねきっとね。そうですね、最近の選手ではなかなかいないですね。それは なんで、サッカルフを始めた時からずっと同じコーチで10年ぐらい一緒にやってたんですけど、はいはいはい、このやっぱ試合に入った時に急に調子が悪くなることもやっぱ何回かあるじゃないですか、うんうん、そういう時に私ってすごく人に頼ってしまうので、自分がどこが悪いとかどうなってるっていうのは全然わからなくて、今まで悪くなったらすぐコーチにこういう感じで悪いんだけどどう思うって聞いて、どうなってるっていうのは聞かないんですよ。自分でこういう風になってるってことだけ要件を伝えて、コーチにスイングを直してもらってたので、自分がどういう風に直したらいいかとかって今まで考えたことなかったので、全部人任せでやってきたんで、わからなくて、試合の途中で直そうと思っても直せないことが多くて、で、キャディーさんとかもアドバイスはしてくれるけど、打つのは自分じゃないですか。なので、なかなかうまくゴルフが修正できなくて、一回離れて自分で考えてやってみようって思ったので、コーチはしばらくつけてないです。はぁ、い。ちゃんと自分が直し方とか理由とかを分かった上でじゃないとっていうことだ。そうです。それが分かる自信がついたらまた、誰か頼むのかな？でも今のままでは多分つけなくて、本当にすごい調子が悪くなってからつけようかなと。思ってます。あとは会う人いるかどうかっていう。日本人じゃもしかしたらいないかもしれない。それはなぜ、なぜ自分の性格見ようなんだ。なんかゴルフの日本のコーチって、その自分の教えてるスイングに肩を結構はめがちなので、はいはい、そこに行ってる生徒ってみんな同じスイングの人が多いんですよ、はいはいはい、なのでそのコーチのスイングに全部従る日本人のコーチってすごく多くて、うんうん、でも海外のコーチの人はその選手を生かしたスイングをちゃんと作ってくれるんですよ、うん、いいところを伸ばして作ってくれるって感じなんですけど、日本のコーチは全員同じスイングに従るので、うん、それがちょっと自分的には合ってないのかなと思います。なんか聞いてるとね、はい、ある意味天才的な子がね、いやいや入ったおかげで、はい、すごい冷静にゴルフ見てきた感じがする。あ、それがちっちゃい時からこの選手みたいになりたいとか、ゴルフってこういうもんだって分かってたら、はい、多分この年でそこまでシビアに、あ、コーチってこういうもんだって思わないと思うの。不思議だね、なんかすごい、それが結果を出してるから。そうですよね。驚くことだらけで、今後プロゴルファーのゲスト来た時に、これを基準に話しちゃいけない気がする。さあ、今日のゲスト、鈴木愛選手、まだまだ、お話伺いたいと思っております。伊集院光と、ラジオと、鈴木愛と、ジェネレーションズと。さあ、改めまして今朝はゲストに女子プロゴルファーで、昨年の賞金女王鈴木愛選手をお迎えしております。引き続きよろしくお願いします。よろしくお願いします。一番下世話なところなんですけど、はい、賞金1億6000万円、はい、使い道はあまり物欲がなくて、今までは車が欲しかったんですけど、副賞で車をいただけるんですよ。はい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 、はい、なのであまり物欲がなくて、はい、あまり使わないです。ふわっと美味しいご飯ぐらい、ね。はい、あとも気になるのはゴルフしてる時以外は、はい、何で趣味とか好きなこととか何ですか、うん、でも結構携帯でドラマ見たり映画見たりすることがすごい多いです。今の子だねー。そうなー、うん、もう老眼も入っちゃってる。誰なのか分かんないから俺もう携帯だと今配信サイトもいっぱいあるからね。そうなんだ。お気に入りのドラマは最近はグランメゾン東京、うん、はい、ど真ん中を、はい、面白かったです。いや本当になんか戦ってる時の雰囲気と全然違って、なんかラジオでも伝わってると思うんですけど、ね、周りにまとってる空気みたいのがとても穏やかで、うん、これがピーンってなる瞬間もやっぱり見てみたい。どういう時起こる？ゴルフの時だけです。あのピーンとなるのは、はい、負けたくねえってなる、はい、ゴルフだけですね。自然になんかスイッチが入るんですか？そうですね、なんか勝負事になるとやっぱり負けん気が強くなります。でもそんな中で日本人でも海外の人でもいいんですけど、はいはい、こいつやべえな、手ごえなってってあるんですか？今世界ランキング1位のコ・ジンヨンっていう選手がいるんですけど、はいはいはい、韓国の選手なんですけど、はいはい、今まで 3,4 回一緒に回らせていただいたんですけど、やっぱ桁が違うぐらい上手かったです。何が違う？
マネージメントもそもそも違いますし。俺たちどうしようとマネージメント、マネージメントって何って思っちゃうんですけど、そのやっぱ、打つところ、コースによって、日によってとかそうなんですけど、はいはい、その風向きとかによって全然打つところが違ってくるんですよ。はい、で、その攻め方が、私の中では1個ぐらいしかないんですけど、その日によって全然違うところに打っていくので、はい、え？ここに打つの？っていうところ結構あって、はい、でこう海外の試合って日本の試合よりもセッティングがすごく難しいので、つける位置グリーン上でもこうあまり曲がらないラインに打つと入りやすいんですけど、うん、でも近くにつけた方が入ると思うじゃないですか、はいはい、今までそういう風に近くについた方がいいと思ってたんですけど、うん、やっぱり世界ランキング1位の選手は違って、全然もう遠くてもいいんで曲がらないラインにつけて、でそのロングパットもしっかり沈めるんですよ。すっごい分かりやすい凄さがそういうことなんだ。そうなんです。自分たちはそれは一打一打より飛ばしゃいいと思ってるし、それはましてやグリーンなんか近きゃ近いほどいいと思ってるけど、近くに見えてあそこはデコボコがあるんだよってことになって、芝目があるんだよってところはいかないとか。そうなんです。へえ、それは対戦してて、まあ自分が先打つ向こうが先打つあるだろうけど、そういくんだみたいな。いや、その時にすごい勉強になって、その次の試合からは自分もそういう風にやってみようと思ってやり始めてから、残りの試合で 3,4 回勝てたので、うん、一緒に回れてよかったなって思いました。いや、なんか、はい、もう勝手に想像するにそのドキドキワクワクすごそうですね。はい、はい、すっごい楽しかったです。勉強になったし、はい、なんかね、それをやるじゃないですか、はい、でそういう時にね、はい、訳がわからないままの時と、はい、おそらく打った瞬間に、あ、そう攻めると2打目はこういけるんだ、うん、とか、はい、二打目を見たときに、そういう意図があってあそこに落としてたんだ、みたいことが、わかる、気づく。わかります。え、最初は、なんでこんな遠いとこばっかり打ってるんだろうって思ってたんですけど、すっごい長いパットがいっぱい入るんで、近くでこう見てたら、全然曲がんないラインばっかりつけてるんで、そういうことか。そういうことだ。もう、だって次から自分もゴルフを見るのが楽しいもん、それを聞くだけで。うん、ねえ。で、さっきから聞いてると、その、冷静と情熱がちょっと面白くて、はい、で、ただ単に自分のプレイだけを見続ける人もいるじゃないですか。はいはい、ね、だけどそうじゃなくて、変に興味持ってるところの熱さと、はい、変に冷めてるところとの差が、とても面白いです。ありがとうございます。ねえ。まあ、あとはそうですね、はい、オリンピック。はい。ねえ。オリンピックなんかルールが難しいとか出られる人が難しくて、はい、その基本一国二人なんだけど、そうです、その世界ランキングの15位以内ならば最大4人までみたいルールで、はい、え、今現在は14位で3番目です、はい、これはすっごい微妙なっていうかさ、はい、そうなんですよ。でも、うん、昨シーズン入る時は30位ぐらいだったので、かなり去年のシーズンでこう世界ランキングは上がったので、うん、出たいなって思ってます。でもこれ微妙だなと思うのは、全員揃ってその15位まで4人入っちゃえば一番平和じゃないですか。そうです、ね、いろんな選手入っちゃえば当然平和なんだけど、うん、いざ16位になっちゃうととてもややこしいことなんだよね。そうなんですよ。そうだ、一番嫌なパターンになっちゃうよね。私が入るとあの人落ちての感じになってっちゃうんだよね、きっとね。そういうことか、うん、で、ごめんなさい、単純な質問です、はい、出たい、出たいです。やっぱ東京なんで、うん、やっぱり他の国とは違って、やっぱ自国で自分が現役の中でっていうのはもうないのかなと思うので、うん、こういうチャンスをしっかり生かして自分もオリンピックに出たいなって思います。東京オリンピックあれ個人戦なんで、はい、そうなんです、個人戦なんですよ、うん、団体が良かったです。団体が良かった、良かったです。何月の時点でその決まるんですか。6月いっぱいですね。結構直前なんですね。そうなんです。へー、団体好きなんだ。負けず嫌いだけど、あ、負けず嫌いだからなのか、団体のゴルフって。すごい好きです。なんかゴルフってやっぱ個人競技なので、はい、たまに団体戦をやることがあるんですけど、はい、そういう時はすごい楽しいですね。うん、なんかこう、やっぱり周りと協力してる感じがすごく楽しくて、うんうん、いつもは自分がミスすると自分で処理するじゃないですか。でもなんか周りの人が打ってくれたボールを自分が繋ぐってなるとすごく面白くて、はいはい、いろんな攻め方とかもあるし、こうやっぱ作戦もすごく考えてる時が楽しいので、うんうん、やっぱこういろんな選手と話したりとか、いろんな選手のゴルフが見れてとにかく楽しいので、一緒にやりたいです。ライバルは？自分。
まあそうなるよね。だってさっき言ったようにさ、俺たちは勝手にこれは渋子と渋野選手とやってんだって思っちゃうけど、はい、そうじゃないことがいっぱいあって、そうですね、で、そこで一人ライバルとかじゃないもんね。みんなレベル高いから。自分のやりたいことがなかなかできないので、うん、やっぱり人と対戦しても、自分のそのやりたいことができてないので、対戦までって ならないので、まずは自分のやりたいことをやって、その後対戦ってなるので、うん、なかなか自分の目標まで、まだ今は行ってないので、自分との戦いです。はい。将来の夢とかありますか？将来30勝したいです。あ、永久シードってことですか？はい、そうです。これも聞きかじりなんですけど、はい、その、国内ツアーで30勝すると、その永久シードって言って、はい、プロゴルフツアーのその公認試合にずっと出れるっていう。そうです。でも30勝って、なんか俺も聞きかじりだけど、はい、もう30勝なんて選手は出れんじゃねえのみたいなのを何度も聞いた気がするんですけど、はい、でもペースとして狙えるところにいるんでしょ？そうです。でも壮大な目標なの？そうなんです。最近の、選手ではなかなかいなくて、うん、若い選手で取れそうな人って日本人でなかなかいなくてですね、うん、やっぱ海外の選手が多いので、うん、日本人で30勝目指せる選手になりたいなと思ってるので頑張りたいです、まあ、あとあれだな、なんか自分が楽しみなのは外国人でもいいので、はい、外国人のそれこそ理想のコーチみたい人と出会う瞬間がちょっと見たい、はい、自分の中での、その、自分の癖や対処法が、もう分かった上で、もっと尊敬できるようなコーチに、やっぱそれ会いたい。会いたいです。今もなんかこう探してはいるんですけど、やっぱいいコーチっていうのはたくさんいるんですけど、うん、でも、いい選手を教えてるからって自分に会うとはやっぱ限らないじゃないですか。うん、なので、こうちゃんと目で見て、聞いて、自分に会うなって人を探したいので、やっぱりそういう意味でも海外の試合に何試合か出て、いろんなコーチの教え方とか聞いて会う人を探せたらなって思ってます。うわ、なんか最初に聞いた時はもうコーチは一生いらない主義なのかとか、そうじゃないんだね、はい、ちゃんと選びたくて、はい、ちゃんと選ぶまでの間ちゃんと自分も磨きと、そうです、といときたいっていうことですか。そうです、はい、いやなんかわかんないけど今後見ちゃうよ、なんかそのゴルフど素人おじさんですけど、ね、注目しておりますので、はい、あとはお体気をつけて、はい、ね、鈴木愛選手今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。TBS ラジオ伊集院光とラジオとおっちょこちょい話安田コレクション、さあ安田美香に負けないぐらいのおっちょこちょいな体験を募集しているコーナーです。マシュイ、それこそここに赤い玉さん呼ぶといいよね。一応判定してほしいんだよね。本人がアレな人って判定アレじゃん。いやその辺をすごい聞きたいですね。判定が楽しみ。判定頼むよ今日は。はい、ラジオネーム、この人からいこうかな。ガーハーさん、はい、ありがとうございます。ピザの出前を取り紙幣で代金を払い、うん、レシートやチラシ類をたくさん受け取ったので、うん、レシートいいやと思って捨てるつもりがお釣りの小銭のみをゴミ箱に放り込んでしまいました。手にはしっかりレシート等が残り、ゴミ袋の奥の方まで底の方まで潜り込んだ釣り線を一枚一枚拾っていく惨めさときたら、ちょっとわかるな、俺これ。さあ、判定を。はい、ポチッとな。優先。まあ、これぐらいはね、よかった、ほっとしてるよ。これを金賞って言い出すともうなんだかわかんなくなっちゃうから、まあ、入選ぐらいでいいですよね。皆さんもね、あると思うんですよ。はい。うんうん、さあ、続いていきます。はい、たくさんありがとうございます。すごい量来てんだから。続いてはですね、はい、ラジオネームちょびたんさん。はい、ありがとうございます。茨城県にお住まいの50歳の女性の方です。はい。渋谷にお芝居を見に行くことにしました。うん。夜公演だったので、はい、茨城の自宅に帰るにはちょっと遅くなると思って、都内に一泊することにしました。うん。で、せっかく一泊するんだから、他に何かないかしらと探すと、翌日の、泊まって翌日の午後3時から六本木で黒柳徹子さんの朗読の舞台があるとのこと。うん。早速こっちのチケットも取って、いいですね、ワクワクしながら上京しました。はい、予定通り渋谷でお芝居を見て一泊、うん、ホテルを出て3時近くまで美術館や博物館で時間を潰し、優雅な暮らしだよね。ねえ、芸術三昧ですね。ねえ、うん、劇場に入って、うん、順調でしょまだ、ねえ、はい、うん、席に着いて、はい、あとは黒柳さんを待つばかり、うん、そこでお席間違ってませんか、ん？と声をかける。ああ、なんか、列が違ったりしたのかな、ね、うん、で、よく確認したんだけど、と思って、うんうんうん、改めて自分のチケットを確認すると、それは同じ黒柳さんの公演なんだけど、翌日のチケットだと。ええー、
もう慌てて人の流れに逆らって受付にたどり着いて、恥ずかしい話なんですけども、明日のチケットで入場してしまいました。でも見る方も見る方だから。はいはい。で、つきまして、もぎり取った判件を戻してほしいんですけど、まあ、そうだよね、そうだよね。うんうん。まあ、大迷惑するスタッフ。でも、スタッフさんも、こちらこそごめんなさい。いえいえ、こちらこそすいません。いやいや、こちらこそごめんなさい。こちらこそすいません。逃げるように、一旦茨城に帰り、翌日また六本木に来て、まあ、そうか、そうだよね。そういうことだよね。チケット無駄にしちゃうからね。なんか、こそこそと劇場に入って、昨日迷惑かけちゃってるって意識があるから。同じかなみたいな。黒柳さんの朗読を聞きましたと。はい。さあ判定をどうぞ。はい。ポチッとな。どうしよう。優雅なおっちょこちょいです。しかも判件返してっていう感じで。でも返してもらわないとさ。まあ、ね、そうですけどね。入る時に言ってくれればって俺だったら不適されちゃうもん。あ、そっか。だけどね、優しい人なんだよ。ねえ。さあまだまだおっちょこちょい体験を待ちしております。さあまずは本日の山崎賞です。民謡日本一朝倉さやさんを呼んでください。はい。向けさんには美味しさと品質の山崎から和菓子詰め合わせと洋菓子詰め合わせをセットにして山崎からプレゼントいたします。はい。そして明日のゲストですが、はい、俳優の梶原善さんです。この人もドラマ詳しい人はもちろんみんな知ってますけど、はい、疎い人は多分あ顔見たらこの人あれも出てたこれも出てたっていう感じかな。ねえ、バイプレイヤー。王様のレストランのイメージが自分の中では強いかもですね。いろんなお話伺いたいと思っております、はい。さっきのさ、赤江さんの話、俺がこう勘違いして推薦したっていう話ある。はいはい。あれで赤江さんの本当の性格を一発で見抜いたのはピエール滝だったね。ピエール滝はもう一緒に番組やって一週間後にお前の言ってた感じとちょっと違うって言ってた。もうすぐに言ってた。そういう意味では、やつの方が人を見る目があるなと思いましたね。はい。明日も聞いてください。この時間のお相手は、安田美香と伊集院光でした。この後はジェーンスー生活は踊るでお楽しみください。